今話題の新世代ガールズグループ3組が登場。 Perfume がその赤裸々な素顔に迫ります。さてその3組とはこちら。九州でカリスマ的人気を誇るローカルアイドルがついにメジャーデビュー、リンク。仲良しの読者モデル4人で結成したおしゃれなガールズバンド、サイレントサイレン。スーパーガールズの妹分としてデビュー。テーマは小生意気なアイドル、チーキーパレード。気になる質問の前にチーキーパレードの小生意気なセカンドシングルをどうぞ。の素顔に迫るセキララクエスチョン。最初の質問はこちら。今年の目標を教えてください。それではフリップをどうぞ。じゃーん、うん、好きとリが言えるようになる。高木さん、あの自分のことなんですけどめっちゃ滑舌が悪いんですよ。あれ名前だって高木、うん、そうなんですよ。だからいつも高木木なんかちょっと木がなんかめっちゃ右にめっちゃ抜けるんですよ。右に抜けるリがまた右に抜けちゃうんですよ。キキキリンさんなんて大変ですね。言ってみて、キキキリンさん。続いてチーキーパレードの皆さんはマイケル・ジャクソンを超える。キングオブコントですよ。やっぱりマイケル・ジャクソンさんって世界で活躍されてる方じゃないですか。でも誰もが知ってるじゃないですか。なんか悔しいじゃないですか。今年中にキングオブポップチキパがもらおうかなと思って。では続いてサイサイの皆さん、体を柔らかくする、はい、今前屈するとどのあたり。いやマジで結構やばいんで。マジでマジで結構やばい。冗談抜きでなんかこうやると前に行くっていうのやって。ちょっとそうなんですよ。だからそれではサイレントサイレンのファーストアルバムからキュートなナンバーをどうぞ。
次世代ガールズグループの素顔に迫るセキララクエスチョン。続いての質問は、特技やモノマネ一発芸を教えてください。皆さん一斉にどうぞ。じゃんじゃん、いっぱい。エアーリンボー。はい、エアーリンボーが得意なんです。見たい。やっていいですか。すごい、うん、ぜひ。はいはいはい。そしてインドネシア語、はい、話せる。私帰国子女で12年間インドネシアという国で育ったので、もうインドネシアに行ったらもう日常生活できるぐらい全然。ちょっと自己紹介を。はい、ナマサヤヒナンチューサヤティンガルディインドネシアステリマカシテリマカシーすごい。私はインドネシアに住んでましたっていうのを。すごい、スラスラスラって出てきましたね。目隠しして何のお刺身か当てる。すごい。はい、当てれます。お魚詳しいんですか。はい、あのお父さんが居酒屋を経営してるんで、わ、刺身をよく食べてて。